著作権侵害にならないようにゲーム実況をするには、まずゲーム映像にも著作権があります。これ映画と同じ扱いなんですね、法律上は。なので、無断でゲームの映像を載せると著作権侵害となる。なんと2023年5月19日、逮捕者も出ています。一方で、ゲーム会社も実況を望んでます。ゲーム実況を見ることによってみんなゲーム買うからです。そこで各社ガイドラインを出して、このガイドラインに従っている場合は許可されています。YouTube 配信収益ができる主な日本のゲーム会社まとめました。これだけあります。カプコン、任天堂、コナミ、セガ、スクエアエニックス、アトラス、サイゲームス、フロムソフトウェア。各社共通ルールもあれば、細かいルール、ネタバレダメだとか、一部タイトルのみとか、いろんなことがあります。詳しく知りたい方はロング動画へどうぞ。